はい、皆さんこんにちは、クロースです。ということで今回ですね、カレードスコープをやっていきたいと思います。カレードスコープ、このマップね、めちゃくちゃ面白いですね。このマップ僕結構好きなマップです。かなりですね、害悪なホバークラフトとかで出てくるマップなんですけど、てか活躍するマップなんで、まあしんどい時はしんどいんですけど、基本的にでも歩兵戦楽しいです。このマップ歩兵戦っていうか歩兵が好きなプレイヤーは非常にですね、このマップ楽しめるマップなんじゃないかなと思います。なんでこのマップを楽しむためにさらに必要なね、ガジェットとかも今回紹介していったらなと思います。入ってきそう。一旦上に登っときたいね。この辺から一瞬で相手の視線を反らせるとこっち勝てるから、一旦この辺にいたいな。オッケー、セクターデルタをダッシュ。危な、これでもね、足速いんでね、 ADS 縮れるとね結構死ぬんだよな。多いな、走って、ちょっとやめやめ、帰ろう帰ろう。普通に遠かったか。まずそう、逃げます。だから分からん相手の位置、マイカ、オッケー。本作 SMG 強いんだよね、かなり。え焦った今誰だよ今の。さあ一旦 D ナーカーでの戦い終わったから、ちょっと D1 行きましょうか。D1 か C1 かな、行くなら。えい、マジマジマジ、自分のこと撃たないで。無理か、後ろがやばい。これバリケード、バリケード撃てなかった、危な。そう、このバリケードが死ぬほど強いんですね、このマップ特に。このマップ特にバリケード強い。消えたんだよね、バリケード。待つ、あのいるよ。倒せなかった、勝てー。ハンドガンズ無理なのか、やっぱり。待って、味方か。これは取れそうかな。まあ、やんで削れば大丈夫だろう。オッケー、ナイスアシスト。あ、もういいかなって言ってそうだな、これ。いや、かなり不幸なデスだった、今の。悲しい、今の死ぬのは。ナイス、味方、強い。じゃあ、帰ろうか、とりあえず。こうやってね、そう、バリケードの強さ、ここ。これで、このガラス面で相手を見る。そして、来たら撃つ。相手もこっちのことは見えてるけど、でも絶対こっちの方が、その顔出しタイミングとかは選べるから、有利なんだよ。だから、絶対にね、バリケードは有効活用するだけで、接近戦の難易度めっちゃ下がります。絶対有効活用してください。しない手はない、本当に。でもバリケードの問題点は、あとグレードにあんま強くないです。はい、グレーで結構死ぬ可能性あるので、グレーはマジ気をつけてください。
危ない。最強の回し方、これ性格悪いってマジ最強だから本当に。やばい、怒ったやつがヘリッター、くっそ怒ってるやついる。10キル1デッド、すいませんね。いやもうここのアップ得意なんだよね。このアップの相性が良すぎなんですよ。このアイリッシュとアイリッシュの盾とこの平地戦での戦い、そして SMG 持つ、めちゃくちゃこの相性がいい。本当にめちゃめちゃおすすめ。あ、接近戦得意でプレイヤーさん、めっちゃ絶対やったらいいっすね。得意じゃなくてもやったらいいね。なんだろう、反射神経とかもある程度その、なんて言うんだろうな、カバーできるというか、まあ相手が見えてる状態で待てるわけだから、そのやっぱある程度はね、そのセット、あ、こっちまで敵は多いか、苦しいな、多分。下がれるかな、下がれなそうな予感もするけど、頑張って下がってはみたいかな。あ、無理か、出れなかったね。まあ、これは仕方ない。敵の数はちょっと多かった。さっきから見ての通り、結構キルタイムが遅いゲームなんですよね。結構キルタイムかかるんで、ゲーム的に。となってくると、あんまり一人で単身行動とかで強くないですよね。無理か。ゲーム性的にあんまり一人行動が強くないので、となってくると極力一人行動は避けて、みんなと動くみたいな形、もう負けるときは素直に負けるみたいな感じでやるとね、結構割り切って楽しめますね。下手に一人でこう、なんか、一人で奮闘しようとして、やったときもあったんだけど、それやるとね、なんかただただ面白くないんだよね。多分真剣に勝ちを求めるゲームっていうのは多分こういった場合ではないかなと思うところですね。これはちょっとね、まあ僕の主観は入ってるけど、なんかひたすら自己犠牲でどうにかなるようなレベルのゲームじゃないというかね、まあ本当にまさに戦場なので、これは今たった一人の兵士がなんとかできる領域はね、大したことはないんですよ。まあ、外役ムーブと言われても過言ではない行動をしているので、その辺だけは理解したで、ね、で、ダブルキル、バイバイ。え、左右から攻めようか。え、悪くないね今の連携。味方さん、わっわっ、さあ、何のデスですか僕これ。僕何のデスなんですかね、これは。蘇生くれません誰か。いいかな、それで出てる人。ありがとう。ちょっと待って、今だ、犬爆発したりする絶対。うさ、マジで。そういうの知って、そういうのわかんないんだよな。マジで勘弁してほしいね。そう、読めないデスは本当に悲しくなる、なんか。マジかーみたいな。え、色見えないキャラクターと、たまにいるんだよな、味方のピンが、味方としてのピンが見えない人。ちょっと今のめっちゃあれだったわ、完全に今の不意をつかれた味方に。これ起こせる起こせる、多分出てこない出てこない。ありがとう。一旦回復とリロードしていこうか。
終わった。正面すぎ、正面すぎ、それ正面すぎて終わる。ダメだよ。何起こしてんだい。どこ？こっちか。で、いやもう最強の組み合わせ、この SMG。この SMG めっちゃ強い、正直。あのね、やっぱこのゲームなんかダメージ低いからアサルトライフルですらロングレンジ抜くの厳しいんですよね。だったら接近戦で SMG 振り切ってる方が強かったりするっていう、なんかちょっとね、なんて言うんだろう、難しい武器ではあるんだけど、そのダメージは低いからさ、ではあるんだけど、やっぱ安定性がね、やっぱ予想以上に強いかな。安定性という面の方がなんかその今現状引かれる要素として強い気がしますね。武器ってやっぱりその威力とか威力精度、あとなんかまあリコイルとかなんかそういう、まあ、いろんな概念がさ、そのバランスよくできたやつが一番強かったりするんだけど、こいつはダメージあんま高くないから、その代わりに精度とか、わーやばい、これはこれ下がりたいです。僕これ下がります。僕無理です、これ死ぬよ、それT1 入られてるね、多分これ入られてるわ、一人。まずうわかも、わあこいつなんだ今の、何スキャッター、スキャッターってなんすか、だってなんすか、わかんねえや。あー打ち負けたー、ヌー、あレベル上がった、昇進レベル13、これはもうね仕方ないね。はい、ってことで、まあ今回はこの辺で終わりましょう。いや惜しかった、キルアッシュだって、キルアッシュになってあれなんだけど7位なんだが、ちょっと待って、絶対僕よりキルしてる人いるの、これマジで絶対自分キル1だと思ったけどな。計画通り、普段50超えてるやつがいるでしょ、えぐ。戦闘で兵士は強くなる、強いな、それは。またエンジェルの手柄だ、さすがに僕キル1だなと思ったんだけど、まあ SMG キル40ですね。はい、まあまあ、いい感じですから、どっちにしても悪い戦績ではないね。ってことで、今回はですね、アイリッシュの、盾ですね、簡易シールド、簡易の展開型シールドが非常に強いというお話でした。接近戦好きな方は絶対やってみてください。めちゃめちゃ強いんで、おすすめです。ってことで、ご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。